ちは、制作チャンネルアナです。モモコです。今週もミャンマーのニュースを本当にと本当いたします。2021年2月22日に2222本当と称してミャンマー三島でセネラルストライキが行われました。これは1988年8月4日に広がった8888民主化運動に習い名付けられました。その日はスーパーマーケットを展開するシティマート、ホールデングやシンガポールの配車大手、また多くの日系企業も事業を 見合わせることになりました。スルメのこの日を選んだことが占いを大事にするミャンマーらしいですね。皆さんの中で誕生日がスルメだよというラッキーな方はぜひコメントで教えてくださいね。クリスマスの給料支払い届くおる。ミャンマー企業の多くは給料をクリスマスに払います。2月26日が給料日ですが、ミャンマーの銀行は依然として閉まっています。そのため、様々な企業で給与支払いができずに困っているという声がありました。ここで、ダンゴムシさんにインタビューしてみましょう。ダンゴムシさんだけではありませんでした。お給料がもらえないスタッフも涙しています。みんなで空を見上げています。ここでニュース速報が入りました。アキさんの時代区近くで子犬ちゃんたち子犬ちゃんたちが生まれたそうです。しかし写真を撮らせてもらおうと近寄ったアキさんに対し危機感を抱いた子犬ちゃんたちはその場から逃げ出してしまいました。子犬ちゃんたちは今はそんな気分じゃないし、急に近くに来られるとびっくりすると肩で今いました。アキさんは目に涙を浮かべており、インタビューには答えてくれませんでした。2月15日に共同社調査サイトが復活したことが分かりました。このサイトは自宅委員会の地区や村で宿泊する場合は地区管理委員会に届け出を行い、客人リストに記載しなければならないというものです。外国人も対象となり、見つかった場合、罰金1万ちょっと、または禁錮7日の刑罰を受けなければなりません。これにより、編集の団子村さんは、と肩でいたことが正座ナイフよりリックされています。
詳しいことはまだ調べていきたいと思います。言語しないで物資の売れ行きが自然より好調なようです。最近は日差しも強くなり、散歩に出かける際の必須準備ですね。人気がある色は白や黒だそうですか？帽子だけでなくヘルメットまで売れていました。流行をいち早く察知し取り入れるミャンマーの販売店はすごいですね。ちなみにハヤライスのルーがどこにもなく困っています。以上、セイザーのウィークリーニューでした。明日から3月になりますね。皆さん、お体に気をつけて楽しい毎日を送ってください。またね。